注意ください。山陽姫純金直通特急です。次は尼崎です。西九条難波方面、阪神難波線ご利用の方はお乗り換えください。尼崎の次は甲子園に停まります。車内で毎時間ご利用の方はお知らせください。枝を1000円、2000円、3000円とぐるっと関西採用の100円カードを発売しております。お買い求めの方もお知らせください。
尼崎です。各駅停車ご乗車の方は5番線の電車にお乗り換えください。西九条難波方面阪神難波線ご利用の方は3番線の電車にお乗り換えください。次は甲子園に停まります。出口は右側です。通りの際は足元にご注意ください。尼崎です。この電車西宮で各駅停車の接続はありません。ただいま阪神電車ではクリーンアップ駅作戦を実施しております。空き缶や紙くず、読み終わった新聞、雑誌などはゴミ箱に落ちてくださいますよう皆様のご協力をお願いします。次は甲子園球場前です。阪神バスご利用の方はお乗り換えください。甲子園のお次は西宮に停まります。
甲子園球場前です。阪神バスご利用の方をお乗り換えください。次は西宮に停まります。出口は左側です。甲子園です。この電車は西宮で各駅停車の接続はありません。ご注意ください。閉まります。ご注意ください。閉まります。次は西宮です。阪神バスご利用の方はお乗り換えください。西宮の次は芦屋に停まります。西宮です。阪神バスご利用の方をお乗り換えください。各駅停車をご利用の方は降りたホームで6分ほどお待ちください。次は芦屋に停まります。出口は左側です。西宮です。ただいま阪神電車ではクリーンアップ駅作戦を実施しております。空き缶や紙くず、読み終わった新聞、雑誌などはゴミ箱にお捨てくださいますよう皆様のご協力をお願いします。閉まります。ご注意ください。姫路行き直通特急です。
停車位置は芦屋、魚崎、御影、三宮、元町、高速神戸、新海地、高速長田、北宿、月見山、須磨、猿見、舞子公園、明石、東宇多、高砂、新井、大潮、白浜宮、鹿まで。次は芦屋です。芦屋の次は魚崎に停まります。皆様にお願いします。車内、駅構内などに不審なものがありましたら、絶対に手を触れずに、乗務員、本体、下がりまでお知らせください。芦屋です。次は魚崎に停まります。出口は左側です。芦屋です。まもなく扉閉まります。ご注意ください。次は魚崎です。六甲ライナーご利用の方はお乗り換えください。魚崎の次は御影に停まります。
ちです。六甲ライナーご利用の方はお乗り換えください。次は御影に停まります。出口は左側です。魚座市です。扉閉まります。ご注意ください。御影です。六甲台にお越しの方はバスにお乗り換えください。御影の次は三宮に停まります。御影です。各駅停車にご乗車の方は4番線の電車にお乗り換えください。六甲台にお越しの方はバスにお乗り換えください。次は三宮に停まります。出口は左側です。電車とホームの間が空いております。降りの際は足元にご注意ください。御影です。ただいま阪神電車ではクリーンアップ駅作戦を実施しております。空き缶や紙くず、読み終わった新聞、雑誌などはゴミ箱にお捨てくださいますよう皆様のご協力をお願いします。閉まります。ご注意ください。最後、姫路行き直通特急です。次は三宮です。オートライナー地下鉄北新急行 JR 線ご利用の方はお乗り換えください。三宮の次は元町に停まります。
宮です。ポートライナー地下鉄北新急行 JR 線ご利用の方はお乗り換えください。次は元町に停まります。出口は右側です。車内のお忘れ物ないようご注意ください。本日は阪神電車をご利用いただきましてありがとうございました。三宮です。ただいま阪神電車ではクリーンアップ駅作戦を実施しております。空き缶や紙くず、読み終わった新聞、雑誌などはゴミ箱に押してくださいますよう皆様のご協力をお願いします。